こんにちは、シュタインバッハ大学の石川です。いつもご視聴とチャンネル登録、コメントもありがとうございます。ロシア軍によるウクライナへの軍事侵攻が続く中、ロシア軍はウクライナの軍事施設が存在しない民間人住宅地へのミサイル攻撃に加えて、クラスター爆弾や気化爆弾などの禁止兵器の使用などをエスカレートさせてきています。世界各国からは、プーチンを戦犯、戦争犯罪人として裁くべきだという議論が次々に出ており、オランダ・ハーグにある国際刑事裁判所が、プーチンを戦犯として裁くことについて調査を開始しました。今日はこのことについてお話しします。イギリスの国際政治経済誌「エコノミスト」は、3月1日の記事で、プーチンが戦犯として裁かれる可能性についての記事を掲載しました。プーチンらロシアの政治指導部がウクライナの民間人を意図的に標的にしているとして、オランダ・ハーグにある国際刑事裁判所がロシアによる戦争犯罪について調査を開始しました。国際刑事裁判所インターナショナル・クリミナル・コートは、個人の国際犯罪を裁く常設の国際裁判所で、世界123カ国が締結しており、その他31カ国が署名国となっています。ロシアとウクライナは署名国となっています。国際刑事裁判所の検察官カリム・カーンは2月28日に次のように述べました。ウクライナでロシアの政治指導者によって戦争犯罪と人道に対する罪の両方が犯されたと信じる合理的な根拠があります。ロシアがウクライナへの軍事侵攻の中で国際法を破ったこと自体に関しては疑いの余地がないとしていますが、問題はその程度がどれほどのものであるかということです。国際刑事裁判所は、ジェノサイド、戦争犯罪、人道に対する罪、そして侵略犯罪の4つの主要な犯罪を起訴するための機関ですが、ロシアはこの4つの犯罪のうち、少なくとも3つを犯していることは明らかだと、国際刑事裁判所の検察官は見ているということです。米国国防総省などは、ウクライナのハリコフなどへの爆撃を記録したビデオなどから、国際法で禁止されているクラスター爆弾が民間人の住宅地に対してロシア軍によって撃ち込まれたと分析しています。クラスター爆弾は2014年にもロシア軍によってウクライナ国内で使用されています。また、熱気化爆弾、気化爆弾とも真空爆弾とも呼ばれている国際法で禁止されている非人道的な兵器がロシア軍によって使用されたという観測も出ています。カナダのトロント大学の研究フェローで、国際犯罪の調査告発についての研究者であるマーク・ケルステンは、中東で最大のメディアであるアルジャジーラにオピニオンを投稿しました。その意見記事は、ロシアのプーチン大統領によるウクライナ侵略と戦争行為は、国際法と国連憲章の違反であることは疑いの余地がなく、犯罪であることは明らかであるので、プーチンは戦犯として裁かれるべきであるとしています。また、今回のウクライナ侵攻の件だけにとどまらず、2014年7月のマレーシア航空17便をウクライナ上空でロシア軍の対空ミサイルで撃墜して、乗客283人と乗組員15人の全員が死亡した事件についても、プーチンは裁かれるべきであるとしています。また、2008年の南オセチア紛争、別名グルジア戦争、つまり現在の国名でジョージアへの侵攻作戦で行われた
残虐行為の責任もプーチンにあるとしています。さらにはシリアで民間人を空爆で大量虐殺してきた独裁者アサドの背後にいたのもプーチンであるとして、シリアでのジェノサイドの責任も問われるべきだとしています。プーチン自身の言い分は、ウクライナ東部でウクライナが親ロシア派住民に対してジェノサイドを行ったということを今回のウクライナ侵攻の大義名分としてしきりにプロパガンダしていますが、アメリカのシンクタンクアトランティックカウンシルによれば、プーチンが言っているウクライナ軍による大量虐殺の主張は根拠が全くないディスインフォメーション、真っ赤な嘘であるとし、それのみならず、ロシアが占領したウクライナ東部の無法状態の中で起こった戦争犯罪行為は、ロシア自身の手によるものであるのは明らかであるとしています。今日はこの辺にします。最後までご視聴ありがとうございました。お気に召したらチャンネル登録といいねボタンをお願いいたします。それではまた。